はい、始まりました。始まりました、ね。今回ソイル&ピンプセッション社長をお迎えして、行うテーマはこちら。ジャズン。やっぱ恥ずかしいですね。バッチリやん。ジャズン。ジャズン。ジャズン。なんとジャズマンドラフト会議中ことをね、喋っていこうかなと。これもでも普段から楽屋とかでも話しさ、妄想、ずっと妄想してる感じはある。そうですね、まあ、簡単に言うと、僕らの選ぶオールスター、オールスター、古今東西、もう日本の方、外国の方関係なく、うん、現存、生存なんていうんですか、生存だ、うん、がもうなくなった、個人でも OK、うん、それを2人で言っていこうかなんて言っておりますけど、はい、こういきなりテーマに行くのも面白いですね。でもご挨拶もない感じですね。そう、もうそれはもうも10分しかないから、どうぞ行きましょう。 あと9分、やばい。ちょっとじゃあ、僕から紹介していいですか。はい、ざっといきますね、はい。ギター、グラント・グニーですね。ベース、ピノ・パラディ。ああ、間違いない。左利きになってますね、はい。ドラム、トニー・アレン、はい、ハービー・ハンコック、ピアノ。トランペットはもうロイ・ハーグローブ、まあ、はい、もう、そしてジョー・ヘンダーソン、テナーサックス。いいですね。ありがとうございます。まあ、やっぱこれ最初にグラント・グリーンをから書いてるっていうのもちょっとなんか僕は意思を感じるんだけど。そうなんですよ。やっぱキーパーソン、グラント・グリーンね、なんかこうすごい好きっていうだけで最初に選んだ、でもグラント・グリーンがここにいるといないとで、なんか少しこうちょっとなんでしょう、居場所が変わるとね。そうよね。だって下のそれ抜けば、ちょっと モダン感というか、なんて言うんでしょ う、こうコンテンポラリー感が増えると思うんです、うん。彼がいることによって一気にこうなんて言うんでしょう、どこに聞かしたいかっていうのが、ねね、そうね、広がる、うん、これは古き良きファンクネスみたいなところ、うん、そうですね。で、あえてのトニーアレン、トニーアレン、はい。で、このリズム体なかなかな、あのこれこれすごいよね、これあのね、不安もあると思うんですけど、まあ、はい、あのフォワード勝ちな2人ですもんね。そうですね、いやでもこれすごいことになると思うんですよね。しかもまたあえてのジョー・ヘンダーソン、ジョー・ヘンダーソンいいじゃないですか。いやこれはちょっと聞いてみたいなと、ね、でまあ自分が今やってる音楽のこう立ち位置を踏まえて の、この選ぶ、なるほどね。自分が書いてる曲とかもこの人たちがやってくれたら、うん、もう自分はトランペットも置こうかなと。置くない。だってもうきっとロイとかもう一番いいとこだけどフィット出てくるから、多分それ以外吹かないとダメだけど。そうか。ね、あの他のあの、あの体力仕事は全部。あ、そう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 。それ面白い。全部仕立てて仕立てて絨毯引いたところにバイバイっていうロイさん。確かにね。じゃあちょっと社長の方。僕のね。もうこれももうあの僕のずっと妄想、トランペット、はい、チャールズ・トリバー、出た、テナーサックス、ビリー・ハーパー、出た、ソプラノサックス、カルロス・ガーネット、ピアノ、スタンリー・カウベル、来てますね。で、シンセサイザーにカマール・ウィリアムス、はい、で、ベース、セシル・マクビ、はい、ドラム、ユセフ・デイズ、はい、で、パーカッション、アイアート・モレーラと。もうちょっと人数多いね、こっち、ね、もうビッグバンドじゃないですか。ビッグバンド、そうね、はい。まあ、これやっぱりあのまずこの中で僕が不動な人が一人いるんですよ、はい。あ、当てていいですか。当てて、うん、チャールズ・トリバー。あー、うん、そうね。え、そうなの？今の違うでしょ。違う。違う。あの正解で、あの、実は僕、セシル・マクビーのベースの音っていうのが。そうなんですね。え、特徴的すぎるじゃないですか。あの、ね、音ベースの一番美味しい帯域切ってんじゃないかっていうぐらい。切ってますよね、あの人。あの、コリコリに音作ってるんだけど。ね、もしくはなんかもう、あの、エンジニアしたことない人が、ね、エンジニアしてるんちゃうかみたいな。スカスカなんだけど、スカスカっていうか、あの、硬くて、うん、ラインがすごい見えるから、うん、なんかベースでこう下支えをしつつも、はい、あのソリストの合いの手をねすごい上手にやるんだよ、やっぱり彼は。ああ、だからこう支えてるというよりかは、うん、たまに上に出てきて、そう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 、ソリストと一緒に上使うみたいな。すごいですね。あのうちの秋田君にそれ言っても、あの、はい、なんでそこ行かなきゃいけないのっていうよくその話になるんですか。っていうぐらいちょっと特殊なベーシストでは。いや僕もちょっと思ってたんですよ。ね、洋風ブランドではないっていうね。まあやっぱ選手がね、そう。上の2人はね、うん、あの先生なんですよ、ニュースクール。チャールズ・トリバーとビリー・ハーパー、ごめんなさい、上の2人って言って、今、あのカンペ見ながらやってるから、上の2人なんですけど、うん、そう、だからトリバーの、トリバー先生の授業は取ってたんですよ。そうなんだ。もうだってもう80ぐらいですよ、もう。もう行ってますか、そんなに。もうぼちぼち80ぐらい。
こんなやったらダメですけどね、もうまあピー入れたらいいか、入れんでもいいですよね、今日はなんかしんどいなとか自分で、ビール飲みに行こうとか言って最高やねそれ最高、でもそのなんかスタイルを教えるっていうのは一つの、ね、そうなんですよ、いやもう大好きなトランペッターです、本当に、まあだからチャイス・トリバーとミリー・ハーパーとかいわゆるミュージック・インク、はい、ブラック・ジャズのね、はい、からの流れ、まあ、スタンリー・カウェルもそうです、このやっぱこの3人は、うん、そのスピリチュアル・ジャズ、はい、ブラック・ジャズみたいなところ、まあ、カルロスもだね、もうそういう古きよく僕が好きなサウンドをずっとなし、まあ、スタンリーなんてもメサってあのソロアルバムなんかも大好きな、はい、まあ、こういう方が上に乗っていただくボトムを、そう、そこが面白い、そう、まあ、でもベースはセシルな、ベースはセシル、もうこれはちょっとね、これは変えられないですよこれ変わんない、うん、さっきもこの話してましたけど、この撮る前に、うん、こういうこうオールスターって時期によって変わるじゃないですか、変わる変わる、じゃあ社長の中でセシルは変わらない、うん、これは変わらないこの人でやりたいっていう、面白いな、そうなんですよ、でもちょっとその若いね、うん、ロンドンでいいんですかね、そのそうね、ロンドンですね、この2人は、このまさに今の音じゃないですか、うん、でこれにこのチャールズやビリーやカルロスや乗って、うん、どんな曲をイメージするんですか、これあのやっぱやりたいのはやっぱ自分が例えば僕がソロを出すとしたらっていう頭の中のビジョンがあって、うんはい、やっぱ僕はそのスピリチュアルジャズの要素と現代ジャズのそのブロークンビーツとかドラムベースとかそういわゆる UK のクラブミュージックで育ってきてるから、そうですね、そこがこう合わさったらなるほど、めちゃめちゃとんでもないものがなんじゃないかなっていうところにポッとアイアートモレーラ、そこね、うん、やっぱね役割的にはもうあの僕ブラジリアンもう一個血があるから、ね、その出来上がったゴリゴリのものにちょっとあったかさをね、アイアートのパーカッションに足してもらいたいな。いやでもやっぱりね、社長やっぱ大したもんですね。す夢がありますもん。グローバルですよ。そうですね、まあ、大陸超えてるもんね。僕なんてもう、まあ、ピノぐらいか頑張って外に出た。まあでもトニーもそういう。うん、いやでも、なんかこう、地球規模ですね。でもだってジョー・ヘンダーソンとかさ、今 UK ジャズのあのヌバイアとか多分ジョー・ヘン、あ、そう。あの、今度出るコンビでも取り上げてたりするし。あ、そうですか。うん、いやこれ影響はすごいあると思うけどな。じゃあこれどっちの番、うん、こじゃあこっちこれ一緒の日に演奏会しましょうか、うん、演奏会 ね会場どこにします、じゃあこれ会場どこにしましょうかどこの街でこれを聞きたいかっていう、ああそれいいです ね僕はね、スペインに聞きたいですね、うん、ずるい、それもうなんかそれ以上の答えないじゃん、だって思う、そうですね、今さっき撮ってごめんなさいって感じですけど、スペインに聞きたいな、スペイン、これはスペインでこれ弾けたらあるなぁ、いやこれちょっとでも面白いですね、じゃあ僕あえてこのメンバーをフジロックで見たい、いやもうそれはもう最高じゃないですか絶対ないと思うけど、でも、ね、そうだ、フジロックで ここまでこのなんて言うんでしょう、こういうの最近見れないんじゃないですか、こういうなんかこう正統派、正統派って言っていいからもう何もわからないですけど、うん、こういう、でもなんか昔の、何だっけ、あのマウント富士とかって、はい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 、なんかこういうのが普通にあったような映像、そうそうそう、今ってないですよね、マダラオとかもね、そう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 、その日出てたラインナップで急遽飛び出すみたいな、はい、そこに日野さんが入ってるとかね、いやちょっとスポンサーね、アマゾンプライムでアマゾンプライムマウント富士フェスティバル、どうですか、どうですかね、僕前座で行きますよ、前座やん前座な、前座です、前座、ここ、うん、こんなん正面ちぎりますよ、こんなとこ、本当ですか、昔も初めてのフェスでロイの後やったんですよ、同じステージ、マジでもうね、記憶喪失になります、好きすぎて、そうよね、もうなんで同じお客さん相手に、うん、ロイの後に俺がトランペット吹くってもう拷問でしょ、それはなかなか多分、はい、あのタブ君に聞いても同じこと言うかもしれないね、そうですよね、と思ったら30秒ですよ、もう30秒か、伸ばしましょうか、いやでもこれ多分あれでしょ、10分でバコッと終わるのが面白いわけですよね、 あとなんかそうプレイリストがなんちゃらかんちゃらっていうことで、うん、今日取り上げたこのね素晴らしいアーティストのプレイリスト Amazon プライムミュージック Amazon ミュージックでドカーンと出ますから、うん、まあこのシリーズね一応テイク10、黒田拓也の、はい、よろしくお願いします、あと僕2回ぐらい出させてもらえるんでしょ、
いや、今日の出来次第で。そうか、はい、なんだよ。じゃあ次僕が出てきたら今日面白かった。最高です。ありがとうございました。